ケヨケヨチャンネル。あつかー。今日ね、ケヨたちね、箱崎っていうところに来とっちゃけどね、銭湯に来とうと、ケヨお風呂入りたくないっちゃうね。ケルちゃん違うよ、今日は違うとよ。まあいいけん、ついてきて、レッツゴー。ここギャラリーな。わーって言ってもお風呂屋さん、まあまあそのままなんだね。こんにちは、キルたち絵を見に来ました。わ、おっきい絵があるよ。そうなの、今日はね、銀ソーダさんの絵を見に来たんだよ。銀ソーダさんは青い絵の具を使って記憶と時間を表現してるそうなの。だからかな、ケロケロは懐かしい気持ちがしたり前向きな気持ちがするんだ。って言ってもケロちゃんはどうも自分独自の見方でアート楽しんでるようですよ。白いウサギさんがおるよ。ちょっと待ってん、これつるやない。おお、他にもさ、探したらいろいろおるんかいな。探してみよう。それぞれ、わっ、おった。これ絶対ウルトラマンやない。シュワッ、なんだかアートの一部になったみたい。こんな素敵な作品の横におったらカエルマーってなるよね。小さな作品はこんな風に展示されてましたよ。けどね、これがいいとって、なんかさ、カエルさんと一緒にいるみたいで穏やかな気分になるとって。あ、そっか、ケロもカエルなんやけどね。ケロケロちゃんはどの絵が好き？ケロケロはこの絵が好き。なんか爽やかな気持ちになるとって。この日はオーナーの石田武さんもいらっしゃっていて、いろんなお話を伺うことができました。これからの大学湯どうなっていくのかとても楽しみです。あれ、ケリお風呂に入れるんじゃなかったと。チャンネル登録お願いします。